どうも、カブト哲也です。いやー、もうすっかり涼しくなっちゃいましたね。夏、去年はさ、9月でも暑かったのにさ、なんか今年はさ、夏の終わるの、夏始まるの早かったけどね、6月から始まってたけど、なんか終わるの早い気がする。でもね、つくつく胞子まだ鳴いてないんだよな。だからまだちょっと続くのかな。ちょっとお知らせがあります。これマジンガー Z を作る発売日変更のお知らせっていうのがアシェットから来てて、中国のロックダウンに伴う影響により、パーツの製造が遅れていますっていうことで、82号、今回81号だけど、次回82号からは毎週だったんだけど、隔週に変わるそうです。だからね、僕は定期購読してるから4週間分が4つまとめてきて、また次来るのが4週間後だったんだけど、今度はね、6週間後だからね、82号を組み立てて、動画にできるのは、10月の12日以降になります。だからちょっと空いちゃうよね。だからその間には、僕の数あるマジンガーシリーズのコレクションを、紹介したいなと思います。まあまあ話はそれましたけど、今日紹介するのはこれ、アシェット週刊マジンガー Z を作る81号。さて今日はどこを作るかな。タワーの組み立て無限地獄から、脱出したいな。さあそれを期待して、では早速行ってみましょうか。マジンゴー。はい、じゃあ81号の中身を見ていきましょう。ほとんどが組み立てのガイドで、一番最後のページに、鉄仮面軍団が載ってました。キャラクターファイルね。この鉄仮面軍団はね、アシュラ男爵の忠実な部下、ブロッケン伯爵の部下は、鉄十字軍団。鉄仮面軍団ってね、この鉄仮面を取るとなんか脳みそ丸出しなんだよ。結構えぐいの。それでね、血はね、ブルーというかグリーンというか、これサイボーグだからさ、血液はね、ヘモグロビンのさ、赤い血液は流れていません。まあそんなとこかな。で、終わりです。よいしょ。では早速作りましょう。タワーの組み立て5、台座の組み立て3。はい、今日の部品はこれだっけ。今日はね、なんかいろいろだな。これ新しい、まあこれも台座だろうね。台座全部プラスチックです。これはいつものおなじみのね。それから配線が入ってた。配線が入ってました。ランプがついてるね。それから、ネジが3種。あとこれあれだ、シール。ってことは今日で片側が終わって、また新しいのを作り始めるのかな。楽しみだな。さてでやるか。また修行の始まり。もうさ、ほんとこれ飽きたよね。もういや、よいしょ。これまたこのネジ、チュチュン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 。前回組み出したやつね。今日はね、これはね、3種類あります。間違わないようにしましょう。このタイプの板に電球を通します。それで、また一緒なんだけど、これをこうして、で、これを裏からネジ止めします。
しゃ、いやー長かったな。これで終わりなのかな。もう何個作ったかで、これね、ここにこれをこうはめて、こっちこっちこっち側をこうはめて、で、これをこうつけて、で裏からネジ止めです。これさ、実際にさ、機械獣に攻められてさ、毎回研究所壊されるじゃん。なんかそれで毎回これを作ってたら発狂するね。もう足裏男爵が憎くてしょうがないね。そしたらば、これとこれをネジ止めします。ああ、そしたらね、これこのタイプの板をここにはめます。でネジ止めしたらこれ終わりかな。これで終わりかもしんないな。はい、ついたよ。したらば、仕切り板 B に、どれ？これに？あ、終わりです。これで終わり。だから、1,2,3,4,5,6,7,8,9。9連結で終わりです。型ができた。やった、型ができた。やっと終わったよ。いやー長かったな。よし、でもまた作り始めるのね。はい、じゃあまずこれ、デジャブだな。これを通して、こうつけて、で縫い代からネジ止め、よいしょ、くっついた。したらば、また繰り返しね。これこうして、これはこっちで、こうだな。こうして、で、これをここにガシャンとつけて、またネジ止め。もう千里の道は一歩からって言うけどさ、ほんと一歩からだね。これこんなだったんだよ。これがさ、何個だっけ、9個。これをさ9個も作んなきゃいけないんだよ。もう泣けてくるよね、ほんとに。よし、そしたらば、電気を通して、これで蓋をして、でネジ止め。よし、はい、できました。かわいいもんだね、1個。これがね、あと8個作んなきゃいけない。次シールを貼ります。4センチのところだって。まあ適当、1,2,3,4センチ。はい、貼りました。そしたらこれは今日は完成だね。よいしょ。したら、これじゃん。これにどういう向きだ、こうか。これをつける。下からはめるんだよね。
あ、こうだ。はい。はまりました。したらばネジネジネジ。はい、止まりました。表から見ると、今日作った分はここ、この部分ね、できました。これで完成だな。今日はこれと、これと、そして、これ。はい、できました。いやー、やっとタワーを、片側できました。これ9個つながってます。9個もあるとさ、結構さ背高い、カメラに入りきんないかな。こうした方が入るかな。いやー、長かったね。でもね、できるとね、やっぱりね、壮観だね。これはね、妥協をしないで、9個つなげてよかったよ。見上げるほどになったもん。いやー、だけどさ、また新しいタワーを作り始めたので試練の時が続くのかな。ちょっと気分転換にマジンガー Z をちょいちょい作るとか、そういう風にしたいんだけどね。まあでも、まあいいでしょ。次回は10月になるけども、まあ楽しみにしてます。アシェット週刊マジンガー Z を作る、このように迷子を組み立てるたびに動画にしていきますので、楽しみにしててくださいね。それからその合間に僕の数あるマジンガーシリーズのコレクションも紹介できたらなと思います。ではまたお会いしましょう。マジンゴー。